はい、じゃあカンちゃん開けてください。はい、カレーパンマン入りました。これ前の時よりかシュワシュワ言ってる。はい、今日も楽しくやっていきましょう。今日何作るの？ボール遊び。はい、前回バスボール、バスボムね作ったんですけど、今回は100均に売っているもので作っていきたいと思います。はい、じゃあいきます。せーの、レッツトライ。はい、じゃあ必要なもの書き出しますね。こっちかな、こっちかな、こっちかな、どっち、こっち、こっち、はい、じゃあこっちに書き出します。はーい。必要な材料は重曹、クエン酸、水、食紅、あと香料ですね。精油って言われるものです。一応100均で全部揃うみたいですね。じゃあやっていきます。まず袋の中に材料を測って入れていきます。重曹とクエン酸は2対1の割合で入れます。食べ物に使えるものとお掃除用とかっていろいろあるんですけど、食べ物に使える用のを使うとより安全かもしれないですね。どっちでしょう。開けて、開けて。できた？できたよ。はい、じゃあこれに色をつけていきたいと思います。かんちゃん何色が好きですか？白はいい。白はそのままだよ。今できるのは緑と黄色と赤があるんですよ。黄色と赤でオレンジ作りましょう。はい、じゃあ貸してください。食紅自体はね、食べられるやつなんだけど、だけどお洋服に拭いたついたりとかすると大変だから、ママのお話を聞いてやってくださいね。食紅用のスプーンってこんなちっちゃいんですよ。ちっちゃいね。そうそう、そうそう入れてよ。入りましたか？入りました。もう一回、もう一回。もう一回、もう一回ってくるけど、もう一回やな。よいしょ、入った？入った。ボビー、ボビー、ボビー、ボビー。ちょっとだいぶ色薄いんですけど、こんな感じです。今度はこれにお水を垂らしてって固くしていきます。お。いい？うん。なんだけど、これを固めて入れないといけないの、かんちゃん。お。今回使うのは、こちら。これ何？ガバコ。これガチャガチャのカプセルですね。これを使って固めていきたいと思います。このままだと面白くないので、前回みたいに中に物を入れたいと思います。はい、じゃあ、かんちゃん、開けてください。はい。これね、今までのね、バースボムとかに入ってたおもちゃなんですけど、見せて。はい、これを選んで入れていきたいと思います。あ、大丈夫。お水の入れ方としてはこちら。これ何かかる？ボトボト見といてよ。いくよ。わかった。何かわかった？お水。そう、これスポイドってやつなんだけど、これにお水入れて入れていきます。あ、当ててもらいたい。はい、あ、やりたいの？じゃあわかった、いいよ。ちょっと待ってね。ジュワーって言った。よし。混ぜ混ぜしてきます。混ぜ混ぜ。できました。かちゃん、見てみて。できました。はい。これで、これに、匂いのするのを入れていきたいと思います。これね、どんな匂いかというと、これはあまりお気に召さない匂いみたいですね。あとは型に入れたりとかボール入れたりしていきます。お、待って、そうそうそう、よいしょ。こういう時ね、今は何も引かずにやってますけど、新聞とか引くといいかもしれないですね。はい、よいしょ。はい、じゃあ誰を入れるの？カレーパンマンよくって。カレーパンマン入れるよ。カレーパンマン入りました。できました。はい。
これ今詰め終わったので、このまんまちょっと置いて様子を見ます。はい、ということで、実は時間がなくて1週間ほど放置しました。うん、こっちも。こっちは置いとこう。こっちは取ろう。いくよ。見といてよ。せーの。俺ね、がっつり入れすぎてさ、取れないんだよね。ママ、頑張れ。頑張れ。はい。座ってください。せーの。すっごいシワシワ出てる。カレーパンマン出てくるで。誰が出てくるの？カレーパンマン出てくる。カレーパンマン？カレーパンマン出てくるだ。カレーパン出てくる。これ前の時よりかシワシワ言ってる。カレーパンマン。すごいぞ。出てないよ。出てないよ。音から聞こえる。なるほど。お水は移動させないでって。ドキンちゃん、お袖めくって取ってあげて。ちょっと病気。熱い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 熱くない、熱くない。やったー、オレンジ色に着色しましたが、ほんとオレンジ色になりましたね。これお風呂の時よ。はい。今回は、このね、ガチャガチャのカプセルで作ったんですけど、もうちょっとちっちゃくてもいいかなって感じがしました。カプセルよ。うん。もう、いい感じだよ。これ以外にも、製氷機の中にお人形さんとか入れて固めたりしてお風呂にして、バスボム代わりってできるそうです。はい、カノさんかなり喜んでくれたみたいです。皆さんも気になったらぜひ作ってみてください。はーい。最後まで。見てくれてありがとう。バッテリー、バッテリー。バイバーイ。バイバーイ。Thank you.